お待たせいたしました。上流電鉄をご利用いただきありがとうございます。この電車は各駅停車の永福寺方面神岡温泉行きです。次は古井岡、お出口は左側です。まもなく古井岡、お出口は左側です。次は富崎、お出口は左側です。まもなく富崎、お出口は左側です。次は永福寺、お出口は右側です。まもなく永福寺、お出口は右側です。
次はキツキコ、お出口は右側です。まもなくキツキコ、お出口は右側です。次は終点神岡温泉、お出口は左側です。まもなく神岡温泉、お出口は左側です。どなた様もお忘れ物のないようご注意ください。上流電鉄をご利用いただきありがとうございました。お待たせいたしました。上流電鉄をご利用いただきありがとうございます。この電車は各駅停車の永福寺方面流町行きです。次はキツキコ、お出口は左側です。
まもなくキツキコお出口は左側です。次は永福寺お出口は右側です。まもなく永福寺お出口は右側です。次は富崎お出口は右側です。まもなく富崎お出口は右側です。次は古井岡お出口は右側です。まもなく古井岡お出口は右側です。
次は終点流町、お出口は右側です。まもなく流町、お出口は右側です。どなた様もお忘れ物のないようご注意ください。上流電鉄をご利用いただきありがとうございました。